なぜか知らないけど、揚陸艦の、韓国名なんだっけ、まあ、いいや日本名ね、ドクト、揚陸艦ドクトを使ってやってるんですよ、わざと。ドクトっていうのは竹島です。ドクトを使って、ね、彼らは軍民合同調査団で、完全にその軍事的なもんで、彼らはその何ですかね、韓国国民を誘導してるんですよね。どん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 戦争を、その戦意高揚ってやつですよ。僕にはそうしか受け取らないような、韓国の動きなんです。で、韓国のこの動きで、それで北朝鮮はもう完全に否定しています。否定した対抗措置で金剛山の資産を凍結しました。あれは韓国側から言えば一方的に凍結されたと言うけど、北朝鮮は我々はやってないから、韓国の金剛山観光っていうね、56本だけなんだ、でかいその投資をしている韓国が、観光があるんですけど、それを北朝鮮が凍結して全部他のところでやると言い出したのは、この件で北朝鮮のミスリードしているからだと僕は思ってます。だから全てこれは僕の読みですからね、僕の分析ですけど、それぐらいにね、今朝鮮半島の状況は思わしくないんです。で、マスコミが言ってるように北朝鮮側が仕掛けてるんじゃなくて、間違いなく韓国とアメリカが僕は仕掛けてると思います。まあ、あともう一つ、これ自分の考えで言えば、多分この、まあ、いろんなこの動きがある中で、韓国の艦船がどれほどボロいかっていうのがいろいろ分かっちゃったんですけど、造船技術が最悪だっていうのは証明されちゃったんですよ。いろんな欠陥があって、護衛艦が今修理に入らなきゃいけないとか、そういうものも含めて考えると、韓国の船っていうのはもろい。それ考えると、この魚雷を発射してまさか沈むと思わなかったんじゃないかと、魚雷を発射してバーンってやって何があったんだっていうことで終わらせるはずだったのが沈んじゃったんじゃないかなっていうのが僕の考えです。もしそれだとしたら、韓国海軍としては犠牲がなければアメリカとの共同作戦に乗ってると思うし、ね、これにもしかしたら中国が加わってるのかもしれない。僕はちょっとブログ上で中国って書いてあるけど、状況を見ればやっぱアメリカが一番、怪しいです。この撃った武器が、西側の魚雷、ね、西側の魚雷、そして韓国の艦船気づかれずに接近できるのは、アメリカのシールズのような特殊の推進力を持った特殊潜航艇ですよ。あれはスクリューじゃないですからね。スクリューじゃないものはイルカの音とかクジラのそれに聞こえちゃうらしいんで、そういうものを使って接近してやったんじゃないかというのが、僕の考えで、その韓国の船が沈むとは思わなかったではないかと。それで何を演出したいかといえば、朝鮮半島での、その、まあ、韓国での、その軍事高揚、ね、その戦意の高揚をしたかった、世論を形成するために。また戦争までは考えてたかどうかわからないですけど、僕はそういう動きだと思います。そしてこの北朝鮮の動きです。北朝鮮の動きというか、北朝鮮の動きというのは簡単に言えば、キム・ジョンイルが突然中国に行ったわけですよね。中国に行った時の、この感覚です。なぜ中国に行ったのか僕は何を思っているかというと、何かの密約が動いてるんじゃないかと。例えば中国に対しての動きとしては、何度もね、外戦とかで言ってますけど、国内の問題、例えば、権力闘争を行っている弱い方はどうするかといえば、国民の、そのナショナリズムを訴えるわけですよ。それで一方的に胡錦涛が政権を維持して力を持って、それで胡錦涛、まあ、早い話は江沢民派とかも全部追い出されてる形を取ってるんだけど、でも軍の連中は抑えきれてないわけですよね。となれば、彼らが考えるのは何かといえば、自分たちの利得、その、勢力を上げるために、国内の問題では、そう、まあ、格差社会ができたときに中国がどんどんバブル化して、ね、いい方向に行ってるから、胡錦涛を通せない。となれば、国外に目を向けた時の、世論の誘導の仕方としては、やはり、ね、反日なんですよ。反日ということを歌うと、その中国の国内での支持を得るわけです。それがやっぱ江沢民政権もやってきたけど、中国の戦後の動きですから。それで世論を形成する。世論を形成して、
その江沢胡錦涛派を追い落とそうとしてるんじゃないかという実は話も入ってきてて、で僕はそういう分析です。これは僕の分析ですからね。それでその中国海軍がもう来て、この間はあの調査船を、ね、EEZ まで入ってきて追い回してやってるのは、日本に先に引き金引かせたんじゃないか、全く盧溝橋事件じゃないかなと思ってるんですよ。盧溝橋事件に関して言えば、国民党軍と日本軍が対峙しているところに、ね、中国共産党軍が来て撃ったっていうのを中国共産党の証拠の、ね、あの教本で言ってますから、しっかりと。それで戦争が始まる。それをもうまた同じことをしようとしてるんじゃないかなと。今例えばもうあの上海万博が行われている中で、日本の巡洋艦、あ、元々護衛艦を、護衛艦を、ね、の近くでヘリが来てて、今のところ日本はまだ何もしてないけど、これがもっともっとエスカレートしていけば、ね、威嚇射撃しますよね、間違いなく。威嚇射撃をした時点で、それをうまくオブラートした捏造をすれば、日本が撃ったか撃ったで、撃たれれば日本は撃ちますよってことをやっていくと、紛争っていうのが起きますよね、日本と中国。紛争が起きたら上海万博はパーですよね、はっきり言って。平和な国じゃなくて、そんな戦争をやってるような国だ。その日本というのは平和国家として認められていますから、そしたらその胡錦涛政権というのは完全に屋台骨がガタガタになって、その軍事のやつらが日本叩くべしっていう世論がダーッと起きますよね。それ国民性は絶対反日に向かっていく。そうそう、我々は思いっきりスケープゴートがあって、その中国との対峙しなきゃいけないような、そのできるような状態じゃない、作られる。でこの中国国内の、ね、戦争はもっともっと激しくなっていって、まあ、アメリカとかイギリスがの一部が目論むような中国の分裂化が始まるんじゃないかっていうのが、流れの中なんじゃないかと思ってますよ。それぐらい中国の動きっていうのは、胡錦涛が今回の、中国海軍が日本にしたことを見れば、下手すれば紛争が始まるんで、胡錦涛のラインじゃないということが僕の、分析結果です。胡錦涛のラインだとしたら、これ相当アメリカと組んでるから、日本完全分割支配されちゃいますよ。その分割支配されちゃうってことはどういうことかといえば、昔から僕が言ってるみたいに、ね、アジアは平和でなきゃいけないと、ね、例えば北朝鮮と韓国が、統一性化を図るための平和に行った時に、中国とアメリカは、ね、日本にアメリカ軍だけが駐留してるんではアジアは平和と思ってない、ね、中国も駐留した方がいいんじゃないかっていうのをやると、これ分割しかできますよね、敵の軍隊。それで、あのもしも例えば中国とにそういうふうに言われた時に、ね、いやそんなことはできない、じゃあ日米安保条約っていうのはアジアの平和のためにあるんじゃないんですかってことを言われてしまって、いやそうですって、じゃあ同じようなものを結べばいいじゃないですかと言われると、分割支配までいってしまいます。ただそれをするとアメリカの国益が損なわれるから、そこまではいかないと思ってるんですけどね。そんくらいのことも考えて、こういう物事を見ていかないと非常に危ういんですよ。それでですね、まあ、この今回の動きの中で誰がカードを持っているかというか、北朝鮮です。間違いなく、キム・ジョンイルは、まあ、これも僕の勝手な推測であったり、分析というのは1つだけの2つに釣れるんですから、1つの分析としては、反体制の中国の例えば、ね、海軍の人民解放軍の誰かと側から、北朝鮮がもしも韓国を攻めるならば、我々は、ね、何十万の兵を出すよっていう、これこそ密約、内容、昔でいう戦国時代ね、内容、あら、内容じゃない、あれを知ってるかもしれないですよ。